나
はこれより口がないふりくだうべし。これは君の瀬戸の絵図そうよ。白衣粛清は衆の毒をはまず。我が君神宮皇后は三冠を攻めたも。王爵武人の左大臣やがて王位を苦しめ素質を移す案のうち不評なることおせられ候ものかな。早々居心を翻し取りひしぎたまうべし。自らもこれより内物を捧げ夫も我がするべく候。さては時平が大流か。誰の親方に押し寄せ大勢に命じて結果を降らしめ悪意感じに命じて取り引きがしめ何時時の声をかけよ。
「